こんにちは、フェルケイトです。フェルトや毛糸を使って楽しく縫い物時間をご紹介しています。今日の縫い物時間なんですけれども、初めての針と糸シリーズということで、今回はとうとう手縫いじゃなくってミシンのお話をしたいと思います。で、と言いながらも私もミシンはね、そんなに詳しくはなくって、本当は家庭でこう作る程度っていう感じなんですけども、だけどね、すごい基本的なことしかできないんだけども、そんな中でも例えばだけどこんなクッションカバーができちゃったりとか、あとはこんな感じのカットソーですね、カットソーとかも縫えちゃうっていう感じで、すごいね、難しい、なんか、例えば、ロックミシンとか、業務用ミシンとか、コンピューターミシンとか、そういう難しいミシンじゃなくて、本当にね、こう、ただ基本的なことを縫うミシンなんだけど、こんな感じのね、たくさん素敵なものが作れるので、これからミシン買おうかなって思ってる方とか、ちょっとお家にあるんだけど、なかなか、挑戦できないなっていう方が、もしいらっしゃったら、ね、ミシンが楽しく、こう、入りやすいっていうかね、ミシンを始めやすいような、こう、内容になったら嬉しいなというふうに思いますので、ぜひ最後までご覧になっていただけたらと思います。はい。では、今回使うミシンを見ていきます。今、布がかかってるんですけど、ちょっと外してみますね。そうすると、こんな感じになっていて。で、このミシンのメーカーは、ジャノメです。で、ミシンの名前なんですけど、ここに書いてあるんですけど、ヨーコノギソーイングマシーンって書いてあって、で、私実はこのミシンは、よくあまり考えないで、デザインがあまりにも可愛くって一目惚れしてしまって、もうすぐ買ってしまったって感じなんですけど、結果的にね、すごい買ってよかったと思いますね。普通のミシンで。で、これ、お値段どれくらいかっていうと、だいたい、3万から4万ぐらいの間っていう感じで、でもね、アマゾンでもなんかこの間見たら、普通に購入できるような感じだったんですけど、ちょっとね、サイトによって値段が若干違うような感じもあるので、その辺はね、いろんなところを見ていただければなっていうふうに思います。で、このミシンは、足で踏むミシンなんですね。こんな感じで、足踏みがついていて、で、ミシンを進めるときには、こうやって足で踏んで進めるんですけども、ミシンによっては、こういうところにね、ボタンがついていて、このボタンをスタート押して、ミシンを進めるところもあるんですが、私個人的には、ボタン派じゃなくって足踏み派なんですよ。なんでかっていうと、後々こう縫っていくんですけど、こういうところね、こう手で触るじゃないですか。そうすると、手はもうこの辺りにすごい集中したいんですよね。で、こっち行ってあっち行ってってこう忙しくしてると結構ね、テンパってきちゃう感じがあるので、個人的にも、布のね、操作は手でしっかりやって、で、進むと止まるっていうのは足にお任せしたいっていう感じなので、私個人的には足踏みをおすすめします。で、実はこのミシンは、あとカバーがついてないんですよ。よくね、ミシンでこう、ガバッつってこう、プラスチックの同じような素材のこうカバーがついてると思うんですけど、このミシンにはなんとカバーがついてなくって、なのでさっきみたいな布をね、かけてるんですが、これも私の個人的な意見なんですけど、カバー、ガバっていうね、ちょっとこう重苦しいカバーかけちゃうと、また使うときにめんどくさいなってなっちゃうんで、布をね、サパッとこうかけるぐらいでちょうどいいんじゃないかなっていうふうには思うんで、まあこれは好みなんですけど、移動とかね、するときにはやっぱりハードカバーっていうかね、あった方がいいかなとも思うので、まあちょっとね、このミシンにはそういうハードカバーはついてませんというのだけ一応ね、お伝えしておきます。そして、初めてミシンを使う方っていうかね、初めてこう裁縫したい方っていう方は、いろんなこう、まあもともとミシンって種類があると思うんですけど、例えば、コンピューターミシンとか、あと業務用ミシンとか、いろいろあると思うんですが、やっぱりね、家庭用の普通のミシンが一番最初はいいんじゃないかなっていうふうに思うんですよね。で、このミシンは、まあ3万から4万ぐらいしたんですけど、ネットでね、ちょっと調べると1万円台でね、蛇の目とかでも出てたりもするので、なんかその辺を見ていただいて、もう基本的なことができるミシンを、まあ、おすすめするかなって感じですね。で、あと、新品で今回私はこれを買ったんですよ。
で、新品で買ってよかったなって思うのは、こんな感じでね、紙の説明書が、まあ、ついてるんですよ。新品だから大体ついてると思うんですけど、で、今ってネットでいろんな説明がこうね、載ってると思うんですけども、ちょっとした時にね、あれどうだったっけなってなった時に、こういうものがあると、こうペラペラとめくって、あ、そうそうそう、こんな感じ、これだこれだみたいな感じですぐわかるので、なんていうのかな、こう、紙がここ手元にある安心感っていうのはね、結構大きいかなっていうふうに思ってます。で、この説明書、すごくいいのが、ほら、こんなに薄いんですよ。こんなに薄いので、やっぱりできることはね、すごいこう、基本的なことだとは思うんですけれども、こう、あんまり厚いと逆に読む気なくなっちゃうじゃないですか。だけど、これぐらいだったら、へえ、そうなんだって感じで、ちょっとね、こう、家事の合間とか休憩時間とかにね、こうペラペラ見るぐらいにはちょうどいい量なんじゃないかなっていうふうに思いますね。こういうのがあるとちょっと私的には安心って感じで。で、よく中古でもね、ちゃんと説明書がついてるのもあるので、そういうのがあれば全然いいと思うんですけど、まあご参考までに説明書おすすめですっていう感じですね。で、私が今回使うこのミシンは、本当何度も言いますけど、基本的な家庭用のミシンなので、そんなにね、こう不思議な機能があったりとかも特にないので、これで、今後ね、説明をしていくんですが、ご自分の持ってるミシンとか、あとはまあ、これから買おうかなっていうミシンで、多少違うところがあっても、まあ、その辺は、臨機応変に、こう、応用でね、していただける感じになるんじゃないかなっていうふうに思います。じゃあ、早速、ミシンを見ていこうと思うんですけども、で、ちなみに今回の動画なんですが、縫う前の準備ということになるので、セッティングに必要なもの、このミシン本体以外にセッティングに必要なものと、あとはじゃあ実際にミシンのセッティングをしましょうということになります。で、針とか糸をね、セッティングしていくんですけど、その場所ですね。まずは針。針はここにセッティングします。そして糸なんですけど、糸はここに置いて、でまあ、どんどんセットしていくんですが、ここと、あともう一箇所実はあって、ここですね。ここにも糸をセットします。この二つの糸が、今回ね、セッティングで必要になります。で、他に、こんな感じで、ほら、ダイヤルがいろいろあったり、ボタンがあったりするんですけど、これはね、実際縫う時に使うので、その時に改めてご説明をするので、今回一つ、お話ししたいのは、ここです。この右側にあるダイヤル、これを使います。これ、弾み車とも言うんですけども、こんな感じで手で回せるんですね。で、手で回すと、どこが動くかっていうと、ここです。この針のところ。これが上下に動きます。これをね、セッティングするときに使います。はい、そしてミシン以外に必要なものとして、針と糸があります。で、針はどんなものを使ったらいいかってわからないときは、この普通から厚い生地用みたいな感じでね、ちゃんと説明書いてあるので、こんな針を用意してくれればいいと思いますね。そして糸なんですけど、糸もね、ほんと普通の糸でいいと思います。例えば、伸び縮みする糸とか、あとはこうシルクの糸とか、いろいろね、あると思うんですけども、もう一般的に普通に売ってる手芸屋さんの糸で大丈夫ですね。で、布を縫うときに糸を2本使うんですよ。で、まず一つ目の糸と、これが二つ目の糸で、このね、ちょっとこう、プラスチックと金物みたいな感じのものに巻かれてるんですけど、このもの自体はね、ボビンって言うんですよ。で、ボビンに巻いてある糸、この糸と巻いてない元々の糸、この二つ、二本を使って生地を縫っていくんですけども、このボビンの金物っぽかったり、プラスチックだったりするのは、素材が違うだけで、基本的なサイズは同じなので、まあ、どっちを使ってもらっても大丈夫なんですけども、とにかく、この2本の糸を使って生地を縫うと。で、気をつけてほしいのは、この同じ糸にしてほしいんですよね。素材が違くなっちゃうと、ミシンで縫うときに結構もつれたりとかしちゃうので、まあ基本的にね、この糸をボビンに巻いて、セットして、この二つでミシンにこうカチッとね、セットするっていう形になります。で、どうして2本で縫うのっていうことの説明なんですけども、で、ここに説明書があるので、これで説明したいんですけど、これが布です。で、
上の方から糸が来て、下の方から糸が来て、この布をこう交差しているんですよね。上下上下、反対も上下上下。っていう風にお互い交差して、生地を縫うと。で、例えば手縫いの時って、返し縫いとかで自分でこうぐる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 こう回転しながら縫っていくんですけど、それをミシンで上糸と下糸を使って、お互いがガーッと縫って、やってくれるっていう感じなので、ミシンを考えた人は本当すごいなっていうふうに思うんですけど、これでね、すごい速いスピードでできるからいいですよね。ということで、このミシンの時は2本、上糸とこの下糸っていうのを必ず使います。はい、では早速、針をまずはセットしようと思うんですけど、ここに電源があって、この電源をまず入れます。ミシンの電源ですね。そうすると、ほら、ライトがついて手元も見やすくなるっていうね、感じになるので。で、針はね、ここにセットします。ちょっと入れてみますね。で、針を入れるときに、なんかね、この針自体がちょっと半月っぽくなってるので、入んないなと思ったらまた反対にすると、きちんとはまるように、こうね、型になってるので、で、これをまずは入れます。入れて、止まるまで入れてください。そして入れたら、ダイヤルをくるくるっと回すと、こんな感じで針がしっかりとセットされました。これが針のセット。そして次に糸をセットするんですけど、さっきも説明したんですけど、上糸と下糸2本使えますよっていう感じで、まずはこのボビン、下糸の準備をしようと思います。で、このボビンの下糸の準備をする場所は、ここです。ミシンのここですね。ここになります。で、使う糸はもともとあるこの上糸。これを上糸の場所にセットして、そしてどうするかというと、ちょっとこのイラストを見てもらうと、ボビンを作るときはこういうふうにセットしてねっていうふうにちゃんとイラストになっているので、この通りにここを通します。通して次ボビンに行きますよっていうことなので、ここにボビンがありますね。で、ボビンの糸の通し方は内側から外に、もうどの穴でもいいので、通して、こんな感じですね。通して、で、これをさっきのここのセットするところに入れます。で、このままじゃなくって、これをクッと押します。このミシン以外にも、こうやってね、カチッとやるところはあると思うので、これをもしやらないと、もうスカスカしたままになっちゃうんで、必ずこう、ロックをするようにしてください。そして、さっき説明した、今日はハンドル、これだけしか使えませんよって言った、ここのハンドル。これを使います。で、パカッて開くんですよ。このミシンによって違うかもしれないんですけれども、基本的に、これ、だいたいこうなってるんですよ。で、なんでかっていうと、閉じてるときは、ミシンを縫ったときに、こう回って、針がガーって動くんですよ。なんだけど、開けてると、ミシンを回しても針は動かないんですね。じゃあ、一回このボビンのことは忘れてもらって、ボビンを外します。で、このダイヤルを開けないで、ミシンを動かすと、こうやって針が動きますよね。なんだけど、じゃあこのダイヤルをパカッと開けて、もう一回ミシンを動かすと、ほら、動かないんですよ。なので、ここだけ、ボビンだけを作りたいときは、このダイヤルを開けて、はめて、ロックして、開けたままで、ペダルを踏んで動かすと、こんな感じ。こうやって、で、自動的にね、こう上下に糸がきちんとこう均等になってくれるので、これが、下糸の準備ですね。で、この糸なんですけど、最初ね、ボビンがこう巻かれるときは押さえておいてほしいんだけど、ある程度巻かれたらもう離してもらって構わなくって、で、もうこれ準備ができましたよってなったら、この糸はいらないので、切ってしまいます。そして、ボビンをロックを外して、こんな感じで下糸の準備が完成です。はい。じゃあ、ボビンが巻き終わったので、このまま上糸をセットします。で、上糸はどうやってセットするかっていうと、ミシンはね、結構よくできてて、こうやってイラストで番号で、こうやって通してねっていうふうに裏も教えてくれるんですよ。
で、1の次に3はないから、2はどこかなって探すと、下の方にずーっと降りていくと、ほら、ここに2があって、で、Uターンしますよってなるんで、あ、戻るんだな。で、ここ3。3まで来て、またここも Uターンしますよってなるんだけど、3はどこに引っ掛けるのかなってなると、ここ、後で説明するんですけど、ここがね、また出てくるので、ここにセットして、で、次、どこ行くのかなっていうふうに思うと、最後、4って書いてあります。そして4のところを通って、最後はね、ここにちょっとね、こう、引っ掛けるところがあるんですけど、ここに引っ掛けて、最後は、針の穴に通します。じゃちょっと実際にやってみようと思います。ここに糸がありますね。でこの糸を、まずは、ここ通してね、っていうふうに矢印があるので、通します。そして、1を通って、2ですね。さっきの2のところに行って、このまま Uターンします。そして、今度3のところに来るんですけど、この銀色のところ、これをどうやって出すのかなっていうと、さっきのここのね、右のハンドル、これを回すと、こうやって出てきますね。出てきた、ここにちょっとフックみたいになってるので、ここにカチッと、こんな感じで入れます。はい。そしたら次は4に移ります。ここですね。4に移って、最後は、このフックのところ、ここに、こんな感じで、かけてもらって、そうですね。そして最後は、針を通して、そして、糸を引きます。こんな感じですね。これで、上糸のセットが完了しました。そして、次、下糸、ボビンのセットなんですけど、これですね、さっき巻いたものがあるんですが、今日はちょっとね、上糸と下糸の色が分かりやすいように、色を変えて、こっちの赤でセットしようと思います。で、ボビンをセットする場所は、ここですね。で、前のミシンって、こう割とこのボビンにまたケースをかぶせて、ボビンのカバーをかぶせて、水平釜とかなんか縦とか横とかいろんなやり方があったんだけど、今のミシンって割と本当ボビンのこの本体だけをカチッと入れればいいですよっていうのが多いので、すごく便利になりました。で、ここにちょっとイラストを書いてあるんですけど、こんな向きで入れてねっていう風にちゃんと指示もしてくれてます。ちょっとこう開けますね。開けて、この通りの向きにして、ボビンを入れます。そして、ここに矢印があるんですけど、この矢印に沿ってボビンをセットします。こんな感じでカチッと。で、引っ張ってみると、くるくるくるって、すんなり回ると、あ、綺麗にセットされたなっていうふうに私はいつも確認しています。で、さっきのこの蓋をもう閉めちゃいますね。で、上糸と下糸、セットできたって思うんだけど、実はまだこれでセットできてないんです。これをこのね、穴から出したいので、どうするかっていうと、これ上糸、これ下糸。まず上糸をちょっと押さえます。そして、右側のさっきから触ってるハンドルを回します。回すと、針が動いて、この赤い下糸をちょっとね、見ててほしいんですけど、この赤い下糸がどんどんと動きます。こんな感じで動いていきます。で、上糸に引っ張られて、ほら、こんな感じで、こっから、わかります。出てきたんですね。で、この出てきた下糸を、こういう細いもので、ぎゅーっと引っ張ってあげると、下糸がここからきちんと出てきたことになるので、ここで生地を縫うんですよね。さっきはここから赤糸が出てたんだけど、今はきちんとここから赤糸が出てるので、下糸が出てるので、こんな感じで。で、少しね、こう引っ張ってあげると、上も下もスムーズに糸が引っ張られると、あ、きちんとセットできたなっていうふうに確認ができるので、やってみてください。はい、ということで、上糸と下糸のセットが完了いたしました。これでね、もう、ミシンで縫える状態になるんで、ちょっと縫ってみようと思いますね。こういって、このね、押さえを下ろして、じゃあ縫いますね。スイッチを入れて。
植えました。ほら、こんな感じで。で、裏を見ると、下糸と上糸、色が違うのでね、こう見える色が違うんですけども、こんな感じの。で、次回は基本的な縫い方のね、お話をしていこうかなと思いますので、とりあえず今日はもう縫える状態まで皆さんできたということで、こうセットがね、完了いたしました。はい。ということで、今日の動画はミシンの話その1ということで、縫う前の準備、セッティングに必要なものと、あと実際に針と糸をセッティングしてみようっていうところの内容でした。最後までご視聴ありがとうございました。